許可できない。はい、こんばんは、こんにちは、おはようございます。月にゃこです。珍しく2日連続で、やっていきたいと思います。バイオハザードリベレーションズ。昨日も大騒ぎでしたが、徐々に大騒ぎになっていっている気配の中、よろしかったらお付き合いください。それではスタート。今、珍しく2時13分です。本当に iPhone で撮ってるので、代表、どういうことですか？時々こういう暗い画面になった時に背景が映るかもしれません。部屋の残された時間はほとんどない。正確に言えば脱出も不可能という意味だ。会場からクリスらを向かわせているが間に合わんだろう。クリス？彼らは無事だったの？説明の時間はない。私は照射自体を止める努力に走る。以上だ。さあ、今日は人生最良の日だな。さすがパーカー、裁量にしてしまいましたね。ということで、私はですね、もしかしてですね、何かを忘れてるんじゃないかという気がするんですね。操作方法ですね。これで走るんで、これで開始、これで横歩き、あれこれだけ、あ、開始だけかジルは。あ、そっか。まあいいや。よし、じゃあ今まで通りちょっとやっていきたいと思います。とりあえず通信は OK なので、この玉数でやっていきたいと思います。昨日のボス戦でちょっと使い切ってしまった風があるので、できれば、でもお薬が2つあるのでうまく。こちらジャケス。状況は代表からお聞きました。来た愉快な仲間。打開策は一つ。何？衛星の照準をずらすしかありません。ひょー、そうきたか。そんなことできるのか？その船の情報を入手後に何か手はあるはずです。さすが愉快な仲間。船内に戻ってください。また連絡します。戻ります。さて、アイテムって会員ごとにあったりするのかな。ないんだ。そっか。いやー、ここで戦ったんだ。もういなくなってるあいつ、信じられない。今日はですね、そっか、エレベーターで行けるようになったんだよね。そう、ここがすごい気になってたんですよ。エレベーターで行けるよねっていうのに私気づいて、パカも何も言わないし、どうしよう、エレベーターでちょっとどっか行ってみよう。どっか行こうも何も先に行ってしまった。こっちでよかったってこと？なんかどうやら故障したみたいだぜ。マジか。よいしょ。いや、ない予感しかしないじゃん。セービングかかってるし、もう半分切れ気味になってますけども、セービングかかってる。 決まりました。UAV を使用します。 UAV？ UAV？ 無人飛行機がこの船にあるの？嘘。1年前ベルトルが使用したものがどこに？船首のコンテナに格納されているようです。選手？搭載されたシャフを作すれば衛星の照準を目くらましできるはず。分かった。選手に向かえばいいんだ。急いでください。以上です。選手？やめて、だから曲が急に流れるの。選手ってどこ？ちょっと待って。今
手ってとこ？展望台カジノ、ソラリウム、繊維球。あれ？これがそこ。ここ？線尾だから先っぽに行かなきゃいけないんだ。ってことはどこに行くの？どこ？もしかしてプール？あれなんだっけ？このプールはどうなったんだろう、そういえばって気がするんだけど、なんかあったんだけど、ここ結局綺麗にしたまんま何も見てない気がする。あれがボスだったの？わかんない。あ、でもどうだったんだろう。UAV は静止だ。そうなんだけど、わあ、ね、よし、やっぱりなんだろう、選手時間かかるんだよね。ここなんだっけ？あ、ここは関係ないか。ジル急ごう。 UAV は選手だ。ここって関係ない？あ、入れる。潜れる？あ、潜れる。これこっちに行くの？もしかしてプール開きやめて。こんなのでプール開きしたくない。あれ、上上がれるの？上がった。パッカーってさ、息持たないじゃない？ちょっと待って、モンハン状態になってる今。こっちマムナム。よいしょ。一回さ、息吸うよ、どっかで。よいしょ。ここから入ったのだからこっちに向かうよ。よいしょ。こっち？ここに上がるとこがある。よし、上がるよ。よし、いいのかな？合ってんのかな？ちょっと待って。同じか。よし。ライフルこれじゃ持てん。ショットガンだった。マシンガン。よし、マシンガンケースは持ったはいいけど。何これ？あとは一回上がってあっちに行けばいいの？あっちに行けばいいんだ。ってことは降りて降りて、今水の中から上がってきたから、ここから入って、一回潜って、で、こっちに向かっていけばいいってこと？ここ？よいしょ。お？あ、そうだ、アイテムがやったらいっぱいあると嫌だな。赤さんパーツ、違法パーツって書いてたような気がするんだけど、うわー、デコがいっぱいってことは嫌な予感しかしない。うわー、グレネードがいっぱい。デコにしとこうかな。ライフル、ライフル使うのかな、やっぱり。
ショットガン、よし、オッケー。ショットガンきついよ、ないと。マシンガン欲しいな。ちょっとマシンガン欲しいな。取った。でなんかそこにある。なんだろう、アイテム、あれもアイテム。お、来た。スムパーツ。ショットガン、やった。どこ行けばいいんだろう。どっか行ける？行けない。上に行きたいんだよね。上に行きたいってことはどうやって行くかというと、どっかに行くとこある？さあ始まりました。迷子の回です。上に行きたいんだけど、どうやって行くんだろう。あそこの上から先見たから降りるのにこうやって何かってことはなかったんだよね。潜るしかない。潜ります。こう乗ってよいしょ、行くしかない。よいしょ、こっちはない。よいしょ、これはない。よいしょ、あ、ここがこれだったんだ。ちょっともう一回見よう。何かあるかな。何もない。こっちから行けるってことはない。これは取れない。ライフルの弾。降りれる？あ、そっか、水だからだ。よいしょ、こっちじゃないってことかな。あ、そっかそっかそっか、こっち違ったさっき。よいしょ、こっちじゃないってことかな。そっか、こっちじゃないのか。そしたらここも前にあったとこだし、アイテム一通り取ったとこなんだよね。だからないし、一緒だけどし。でもアイテムを取ってきたのでいいかな。薬も増えたし。いいしね。